不器用な情熱です。よろしくお願いします。効率的な仕事ぶり、充実した二人同時に喋るな。ちょっと一人ずつ行かないと二人同時に喋るのやめてください。ちょっとね、さすがに満点にならないんで。じゃあもう下げハンドさんがね、じゃあお願いします。効率的な仕事ぶり、充実した生活、キャリアウーマンです。自分のことをブルトンチームだと思い込んでるハンナさんです。ということでね、始まりましたけど、皆さんもうすごい安心したんですよ。これね、この前このネタのね始まり、イギナイライブじゃなくても石巻のライブでね、イギナイライブだとこんな反応ですよ。石巻のライブでこのねつかみやったんですよ。めちゃくちゃ盛大な拍手が起こりまして完全に本物と返せ返されるっていうのがありましたんで、ここはちゃんとね見分けがついてますね。安心しましたね。偽物ですからね、あくまでね、はい、ということで、キャリアウーマンのブルゾーちえみさん、グルメウーマンの私との見分け方を今回は教えてあげます。はい、というわけで、まあね、TikTok でね、いろんなお店行ってね、グルメウーマンにしてね、お店紹介するのやってますから、はい、まあ勘違いする人はね、さすがにいないと思いますけども、ちょっとね、見分け方をね、やりたいと思います。はい、ブルゾーちえみさんは効率的な仕事ぶり、充実した生活、キャリアウーマンです。これさっきも言ってましたよね、はい、私は今日は煮付けから刺身ぶり、ジューシーなチキンカツ、サラミ肉まんです。魚肉肉いってますよ、めちゃくちゃ食べますよ。ブルゾーちえみさんは、女に生まれてよかった。これもね、よく言いますよね。私の場合は、ドリアにピザ食べ、フォカッチャ。サイゼリアの炭水化物集めにやって。ブルゾーちえみさんは、じゃあ質問です。これもね、よく言ってますね。私は、じゃあ炊飯です。また炭水化物言ってますよ。ブルゾーちえみさんは探さない、待つの。これ花は蜜蜂探さないのくだりのやつですね。私はサバとないカツオ。走る3点もいいじゃないか。結構豪華な3点もいいだろ。ブルゾーちえみさんはダメウマン。どちらとハンナさんの方がダメウマン。私の場合はカニチャーハン。多くないですか、ダメウマン、カニチャーハン。発音だけ一緒ですけどね、これね。ブルゾーちえみさんは35億。これ一番ね、よく言ってますよね。私の場合は、まんじゅう5個。いや、デザート食うな。デザートも最後まで。結構食べてますよ、これ。お腹いっぱいになったので、帰ります。グミちゃん、食事。いや、また食事行くの、ちょっと。すぐ食事行きますよ、もうね。こんなでもね、食いしん坊なんですけども。はい。あ、帰っていきましたけどもね。はい。というわけで、一人。はい。というわけで、相方、続きまして。お願いします。はい、こちらはですね、石巻でコントワークショップという一般の方とね、私はね、コンビを組んでね、ネタを発表するとね、やってまして、そこでね、組んだコンビでございますけど、これはね、イギナイのスタッフをね、しているマナミさんでございますということで、じゃあね、ちょっと一回ね、一ネタ終わりましたんで、一回ね、バーって盛り上がって次のネタ行きたいと思いますんでね。はい、じゃあ、私が今から右手を上げますんで、皆さん一斉にね、拍手をお願いします。いきますよ、せーの。完璧ですね。漫才が、ね、やりやすくなりましたんで、これでね、何の心配もない。演技でね、もう一回上げてもね、引っかからない。右手を上げたらね、拍手で皆さん覚えていただきましてありがとうございます。じゃあ盛り上がったね、この漫才ね、やっていきたいと思います。いやー、私の人生ずっと暗かったですね。盛り下がる。せっかく拍手で盛り上げたのにやめて。私、子供の頃からずっと友達がいなかったんですよね。ちょっと暗い話やめて。休み時間話す相手がいなくて、ずっとトイレにこもってました。いや、ちょっと漫才中ですから、ちょっとね、あと休み時間、もうひたすら廊下は意味だから行き続けて時間潰してました。そういう時は校庭を歩く。校庭？そうです、校庭歩いてください。校庭歩いたら何がありますか？木がありますよね。木があるんですけど、学校の木っていうのはやっぱりね、学校で会う木は木の種類がね、書いてあるんですよ、普段にちゃんとね。例えば松の木には松ってちゃんと書いてありますしね、黒松とか赤松とか書いてあります。で、杉の木も杉って書いてある。で、靴の木も靴の木って書いてあります。この木に書いてある札を全部覚えてください。え、何それ？全校抜き打ちで木の名前書けるだけ書いてくださいってね、テストが出たんですよ。私、小学校1年ながら全校ナンバーワンになりました。すごい。木の名前を覚え終わった。次は野鳥の名前を覚えてください。野鳥も？じゃあ解決したところで、まずはやっていきましょうね。いや、仲良しの友達を書けって言われてたんですけど、いなかったので先生の名前を書いてました。まだ続くの？友達がいなさすぎて、家具とか家電に名前つけて友達にしてました。珍しい。え、例えば掃除機だったらロッピーくんとか。ロッピーくん。タオルケットだったらクワクワちゃんとか。クワクワちゃん。
そう言って名前をつけて話しかけるんです。そうなんですね。そういう時は低学年の子と友達になる。低学年？そう、低学年の子ちっちゃいですよね。ちっちゃい子と相撲を取ります。勝てますよね。相撲を取ったら勝てます。勝ったら一目置いてもらいます。はい、友達できた。すごい。いいですか、低学年の子とマラソン大会も一緒に出てください。マラソン大会でも低学年の上位の子に勝てます。そうか。じゃあ解決したところでね、漫才続けていきたいと思うんですけど、いやー、そもそもね、体育の授業が嫌なんですよね。いや、まだ終わらなかった。よく体育の授業で、スピア者同士で組めって言われて余ってました。そういう時は、誰とも組まない。え？ポートボールの授業でね、余ったんですよ。誰とも組めなかったんですよ。誰とも組めなかったんですけども、先生が全く気づかなかったんですね。結果、まるまる1ヶ月、体育の授業をサボりました。それ、解決してます？いいですか、この後どうなったと思います？なぜか体育の成績2がついてました。いや、なんのに。もしかして私より暗くないですか？どんどんください。どんどん解決しますか。修学旅行も余って強かった。班から一人離れて九州にしかいない野鳥を見に行ってました。陽キャが苦手です。陰キャで集まる。大人になっても人と関われません。コントワークショップがある。すごい。いいですか、なんでコントワークショップやったりとかね、主催ライブをいっぱいやったりしてると思います？陰キャと年下が簡単に集まって寂しくないからです。いいかなってる。じゃあ全部解決したところで漫才やっていきましょう。いや、もうお時間です。どうもありがとうございました。